死のたたり。サラリーマンの T さんは42歳。一見して温厚な性格と、見て取れる中年紳士である。多少アルコールのいける口で、毎日晩酌は3合の日本酒を欠かさない。すこぶる良い酒で、半時も経つと陽気になり、気前も良くなって、いつにも増して口数が多くなる。そんな父親の酒の酔いも、手伝って、T さん一家の夕食はいつでも和気あいあい、笑い声の絶えない楽しいものであった。そろそろ自分の持ち家を、と考えていたため、一家の話題は多くそのことに集中した。そしていよいよ頭金もできて、ある場所に家を構えることになったのである。土地は借地なのだが、前から建っていた家を取り壊し、新築の許可を家主からもらった。新居は約半年の期間をかけて完成。T さん一家の新生活のスタートである。入居してから2ヶ月くらいは、別にこれといって変わったこともなく、木の香りのする建具の真新しさは生活を嫌が上にも楽しいものにしていた。T さん一家にちょっとした事件が起きたのは、引っ越してから3ヶ月目の1月18日の晩である。いつものように晩酌を楽しんでいた T さんが、これまでにない酔い方をしたのだった。何が気に入らないのか、テーブルを倒し、茶碗を放り投げ、挙句の果てにサイドボードの上の酒瓶やグラスを粉々に叩き壊す。酒好きではあったが、酔って暴れるなどということは、全くなかった彼である。それが、馬鹿力ともいえる腕力を発揮して、軽傷ではあるが家族に、怪我人も出る始末。家族だけではどうにも取り押さえようもなく、人家の主人を呼び、やっと落ち着かせたのであった。翌朝、昨夜の自分の乱行についてはまるで、覚えがない T さんは、むしろ自分がしたという惨状に、驚いてしまった。夕食時、また昨夜と同じ振る舞いをされてはと、妻は晩酌を控えるように言ったのだが、夫の懇願に負けて、これまでと同じように調子を2本食卓に出した。しかしその夜は、以前と同様、陽気になり、会社の同僚の話などして、家族全員をほっとさせたのだ。それからしばらくの間は、全くいつもと変わらぬ様子であった。またしても前回と同じような悪酔いが、突如顔を出し、それはもうしっちゃかめっちゃかの事態になったのは、それから1ヶ月後のことである。あまりの表現ぶりに、妻も泣き出すほどであった。そんなことが、5回繰り返された後、娘の M さんがふとカレンダーを見て、父の変貌する日の記憶を呼び起こしてみるとそれはいずれも月の18日であった。偶然だろうか？ 5 月も4月、3月、2月も、最初に事件が起きたあの日も、1月18日ではないか。日記で確認した M さんは、父親に尋ねてみた。お父さん、毎月18日って何かあるの？気になることでも。18日？誰かの誕生日でもなし、ご先祖の命日でもなし。別に思い当たらないが、お父さんが悪酔いするのは、偶然かもしれないけど、全部18日なの。T さんは娘に指摘されても、ピンとこない。第一、自分が大暴れする日が毎月18日だなんて、
考えてもみなかったのだ。そうか。酒を飲んで暴れるのは18日か。しかしそれは偶然だろう。ねえ、お父さん、今日は18日だけれど、一晩だけ晩酌を、やめてちょうだい。晩酌抜きの夕飯か、参ったな。いささか落胆した様子だったが、これまでの家族への迷惑を考えれば、それでも酒を飲みたいとは言い張るわけにもいかず、J さんはしぶしぶ晩酌抜きの夕飯を約束した。その晩の夕食は静かなものだった。M さんには N 君という弟がいる。その夜午前1時を少し回って、家族が寝静まった頃、2階の自室から N 君が、転がるように階段を降りてきた。その想像しい音で家族全員が、目を覚まし、青ざめて興奮している N 君を、取り囲んだ。N どうしたの？何かあったの？という母親の声に、しばらくは口も聞けなかった N 君だったが、ようやく事の成り行きを説明し始めた。僕は完全に熟睡してたと思うんだけど、足を氷みたいに冷たいものが引っ張るんで、目が覚めた。僕の足をぐいぐい引っ張るんだ。足が布団から出てたせいで、冷えたのかと思ったけれど、なんとも言えない嫌な寒気がして、そのうちに胸が苦しくなった。J さんが言葉を挟んだ。今は5月だぞ。気のせいだ。違う、気のせいじゃない。やっとの思いで布団に足を入れたんだ。すると今度は壁に向かって、寝ている僕の背中の方に、誰かがいる気配がするんで、思い切って反対側を振り返ってみたら、N 君は恐怖の表情で、声を詰まらせ、話が先に進まない。で、どうしたのよ。何かあったの？何か見えたの？ M さんがせかせる。見たんだよ、見たんだよ、女の人が。洋服まで覚えている。若い女の人がベッドの横に座って、じっと僕を見ていたんだ。やれ夢だ、幻覚だと家族の意見は、けんけんがくがく。しかし N 君は絶対夢や、幻覚ではないと言い張った。毎月毎月、18日に決まって起こる父親の悪酔い、そして長男 N 君の見た女性の影。一体何が起きているのか、ただならぬものを感じた J さんは、霊能者の力を借りて、霊視してもらうことにしたのだった。そして数日後、霊能者は J 家を訪れた。J 家の玄関を入るなり、霊能者は小声で囁いた。これは大変なお宅ですよ。一家の夕食をとる今を、一巡してから、N 君が女性の幽霊を見たという部屋に案内する。物理現象として姿を現した場所の方が、より霊との交信ができるためである。家族全員が2階の長男の部屋に集合して、いよいよ霊視が始まった。霊能者の口を通して、次々と霊界からの伝言が伝えられる。その内容は次のようなものであった。私は女性、21歳で他界した。私の眠っている墓地は整地され、今はマンションが建っている。私の墓石は新しく購入されたが、以前からあった墓石はどうしたのか。それはこの家の者が調べてほしい。この家に関係がある。J 家の人たちには、寝耳に水であった。とはいえ新築した家である。
木材も整地のために使った土も、どこから運んだものかもわからない。税納者が告げた通りだとすれば、これは徹底的に調べてみなくてはならないと、早速建築業者に調査を依頼した。また、その女性がどこの誰かはわからないが、まず無縁仏として、家族一同で供養することにした。それにしても、墓石がこの新築の家に関係があるとするならば、一体どこに使われているのか？家屋の土台かもしれぬ。砕いて壁の中に混ぜられているのかもしれない。ひどく面倒なことになったものである。もう少し時間をかけて探るしかないという結論が出された。一通りの供養も終わって、税納者が手池を自居することになった。その時である。彼は大変なことに気がついた。玄関前に敷かれた砂利が、靴の底に小石を踏みつけた時のように感じられたのだ。しゃがみ込んで、その敷石を一つ拾ってみると、J さん、この石は、墓石じゃありませんか？一瞬、一家は息を飲んだ。恐る恐る足元にある小石のいくつかを手のひらに乗せてみると、文字らしいものが刻まれた少し大きめのものも発見された。ちょっと見たところでは全く気づかないが、よく見れば、そこの敷石には間違いなく墓石の再現が混じっていたのである。これを手がかりに、家の請負業者から土を運んだ運送会社へとルートをたどっていき、ついに手池で起こった怪現象の原因が判明したのだった。その石は、紛れもなく某寺の墓地にあった墓石だったのである。寺側の話によれば、墓の移動に際しては業者に細心の注意を払うよう頼んだらしいのだが、工事の人の中には無頓着な者もおり、こんな結果になったのだということが分かった。さらに寺に頼んで調べてもらった結果、その墓は3月18日に亡くなった21歳の女性のものに間違いないということであった。知らぬこととはいえ、その女性の墓石を砕き、玄関前の敷石に利用していたのだ。そして、家族はもとより、来訪者に至るまで毎日踏みつけてきたのであるから、たたりがなかったら不思議である。この事実が判明するや、J さんは早速敷石を取り除き、しかるべく処分して、心からこの女性の冥福を祈った。J さんは、その後、間もなくサラリーマンを辞め、脱サラして自家営業に転向したが、その墓石が契機になったのか、事業は当たりに当たり、従業員にも恵まれて、どんどん業種に発展していったという。災い転じて福となったわけである。税の側にしてみれば、自分の宗教をめちゃめちゃにされ、ないがしろにされたことを訴えていたのである。それを知らせる手段として、J さんを酒によって狂わせたり、N 君の寝室に姿を現していたのだ。